なんで機嫌悪いの？先生には関係ないでしょ。学校の先生だったら人生について話したりもするけど、予備校の先生は勉強だけ教えてればいいんじゃない？なんで機嫌が悪いの？あ、その女性特有のあれかね。あのさ先生、女の子に普通そういうこと言わないから。なんで機嫌が悪いのって。その次。その次？繰り返さない。ああ、生理のことか。今日は違うから。じゃあ授業始めようか。あんた人の心がないわけ。いや、今勉強だけ教えろ。人と人、気持ちで会話しないと成長できないよ。成長？先生、そのままじゃ一生結婚できないと思う。え？先生は普通以下だから、私の言うことを聞いて。普通以下？え、あ、普通が分からないから普通を教えてほしいって言ったの誰だっけ。ヤンミルス方程式と質量ギャップ問題分かる？ UI 数は無限に存在する。ヒルベルトの第12問題。全然分かんないけど、それはどっち。まだ誰にも解かれていない問題で。何が言いたいの？一つのことが分からないからって普通以下って判断するのはどうかと思う。世の中には分からないことがたくさんあるし、君の知らなくて僕の知ってることがたくさんあるんだから。怒ってんの？もう少しで新しい世の中になります。全部読んでます。まずあの人より練習してみたら。女の人とうまく付き合えるようになる練習。どうやればいい？美奈子さんですね。はい。今日ここで宮本さんとお父様に仕事の話を聞いていただくはずだったんですが。今さっき出て行きましたけど、宮本の友達を父に紹介するとか。あ、佐々木さんでしょ。高橋さんです。そっちか。あ、背の低い方ですよね。いえ、大きい方です。あ、やっぱりうまくいくわけねえだろ。エビはわかりますよたまにわかんなくなるんです。なんで。先生変わったよね どういう感情？もう私どうしたらいいか分かんないよ。もう騙されたふりは疲れました。僕も嘘ついてました。君が言ってる普通は何かを諦めるための口実なのか。世の中に馴染めないおかしな二人が嵐を巻き起こす。楽しみもなく、常識もコミュニケーションの仕方もわからない孤独死に突き進んでる人を目の前に。あなたがそうですとは言いづらいけど、そうです、あなたです。君はそういう世の中を斜めに見るようなところがあるから恋人ができないんじゃないかな。え、先生がそういうこと言う？ごめん、やっぱり普通も大変そうだね。